こんばんは、三輪忍です。この動画は数分間謎解きミステリー問題編です。それでは始めさせていただきます。今回の話はコルアニさんの犯行までの過程。問題は代わりの凶器は何か。それではどうぞ。僕の名前は西山優也。父親は西山病院の院長。母親は整形外科医だ。そんな家庭に生まれたわけだから、もちろん将来の夢は医者だ。そのために有名私立に入れられ、親の敷いたレールの上をただ単に歩いていた。僕は同じクラスの高田沙耶さんのことが好きであった。とても笑顔が素敵でスタイルも良く、腰まである長い髪がさらに彼女を引き立てていた。しかし、告白したが振られてしまった。その翌日、なぜか僕が高田さんに告白したことが学校中に知られていた。その日から僕はいじめに遭うようになった。いじめは高校に入っても続いた。僕は精神的にも限界で学校にも行きたくなかったが、親を心配させたくないから我慢して学校に行った。そんなある日、父親が僕を病院に招待した。多分、医者がいかに素晴らしいかを見せるためであろう。暇だった僕は隙を見て抜け出し、病院内を探索した。人気のないとこに来てしまい引き返そうとしたとき、一つの何か怪しい扉を見つけた。僕は躊躇なく開けた。中には原形をとどめていない死体があった。血の匂いと腐臭がすごかったが、特に嫌悪感を抱かなかった。そして、僕はなぜか持っていたリュックに一つ肉片を入れた。家に帰ってその肉片をじっと観察したり、少し舐めてみたが、思わず吐いてしまった。だが、捨てようとは思わなかった。僕はキッチンでその肉を料理して食べてみた。予想以上に美味しくて、あっという間になくなってしまった。それから、どんないい肉や料理を食べても美味しいとは感じなくなってしまった。そのせいか、70キロあった体重が30キロも減ってしまった。僕はついに我慢できずに人を殺してしまった。持ってきたロープで首を絞めた。考察にしたのは、できるだけ損傷を少なくしたいからだ。そして、廃墟になったビルで思う存分堪能したが、途中で邪魔が入り仕方なく脱出した。僕は次の標的を探すため、夜の道をうろうろしていたとき、高田さんに後ろ姿が似ている人を発見した。一瞬彼女かと思ってしまうほどだ。僕は彼女の後をつけていたとき、凶器のロープを持ってくるのを忘れていたことに気づいた。だが、すぐに代わりの凶器を見つけ、彼女を新たな隠れ家に運んだ。問題。代わりの凶器は何か。それでは回答編でお会いしましょう。お相手は三輪忍でした。